皆さんこんにちは。髪切ってきました。なんかね、ベリーショートがベリーベリーショートになりました。はい、そしてね、カラーもやってきたんですけど、いつもね、美容師さんお任せでやっていただいてます。これね、ブロンズ色だそうです。で、イエローとグリーンがね、ちょっとずつ入ってるんだそうです。メイクもね、変えたんですよ。春はね、ずっとピンクを使ってたので、今回オレンジ使ってみました。はい、プチプラのね、プチプラのコスメ、こんな感じ見えるかな。はい、こんな感じのね、色、1個500円ぐらいの、資生堂のマジョリカマジョルカですね。これをね、2色使ってみました。こんな感じです。どうでしょう。またね、メイクの特集の時にね、詳しくお伝えしようと思います。で、今日は、モノトーン特集です。この前の動画でもっと色を着ましょうって言ったじゃないですかってことなんですけど、今ね、本当にたくさん色がね、溢れてますよね。で、そんな時だからこそ、ちょっとモノトーンなお洋服を着るとシックな感じでね、おしゃれになるんじゃないかなと思ってやってみることにしました。もう家中の白と黒を全部ね、集めてきてね、コーデをしてみました。はい、私たちのね、世代って黒は結構ね、馴染みやすいですよね。若い時はもう黒全盛の時代もあったし、黒を着てればなんかおしゃれな人みたいな、そんな時もありましたよね。だから赤とか紫とかをこうパッて取り入れるよりは、馴染みやすいかなっては思います。で、今風な感じにちょっとね、組んでみましたので、ご覧ください。はい、スタート。はい、1着目です。トップスはヘブンリーのリネンのブラウスになります。そして、パンツはですね、1のバルーンパンツです。どっちもね、昔のものです。結構前ですね。はい、そしてね、ブローチをつけてます。で、バッグは、中にですね、こういう中敷きが入ってたんですけど、これがあると体に沿わないので外して使ってます。はい、全体ご覧ください。今回はですね、3着ともモノトーンで、揃えたんですけど、ソックスにですね、色を入れました。で、これでね、ちょっと今風にポイントがつくかなって思います。はい、2着目です。2着目は、中はですね、去年かな、ユニクロで買った、これはメンズの T シャツだったと思います。はい、そしてこのベストは、今年買った、無印良品のベストです。こちらです。はい、そしてパンツはですね、1ですね、1のリネンパンツ、これもね、昔のものになります。そしてバッグはこちらですね。で、ソックスにね、またちょっと色を入れました。オレンジを入れてるので、ちょっとそれと関連付けてこのバッグにしました。はい、全体ご覧ください。
こんな感じです。はい、3着目です。白のポロシャツで、これはですね、昨年かその前ぐらいの年にね、ユニクロで買ったものになります。メンズの S サイズです。そして、パンツは、リンツーラウルの、サロペットパンツ、はい、そして上に羽織ってるのは、ボーダーのカットソー、これもユニクロですね、昨年買ったものです。そして、GU のピアスと島村のキャスケットです。でバッグは、このサロペットパンツを買った時におまけについてたバッグを持ってみようと思います。足元はね、またソックスに色を入れてピンクを履いてます。はい、全体ご覧ください。こんな感じです、ね、昔は本当に黒い服だともう上から下まで全部黒ってねしてた頃があったんですけど、今はやっぱりどっかに抜け感があった方がいいと思います。でこの季節だったらね、やっぱ白が多め、白の分量多めにしてちょっとね足元とかに色を入れるとモノトーンのコーデなんだけどね、ちょっと面白い感じに、おしゃれな感じに仕上がるんじゃないかなって思います。はい、出たの？ちゃっちゃん、ちゃっちゃん。